め、現在安全な確認を行っております。運転再開まで少々お待ちください。お客様にご案内いたします。ただいまこの先で異音を感知したため、現在非常停止を行いました。運転の再開までもう少々お待ちください。現在安全の確認を行っております。ちょっと一旦ウィンシにちょっと聞いてみるわ。これね。はい、了解しました。2150X 担当運転士です。ただいま小金町南大田間で停車しているんですが、井戸ヶ谷まで運転再開してよろしいでしょうか。今、乗用ブレーキで停止したんですけども、指示受けてないので、とりあえず井戸ヶ谷まで運転再開してよろしいでしょうか。25キロくらいで、運転を再開了解いたしました。じゃあ速度を落として運転再開するので、お客さんご案内お願いします。了解いたしました。お願いいたします。お待たせいたしました。発車いたします。ご注意ください。速度を落として井戸ヶ谷駅まで運転いたします。
まあね、まあ、一応信号空いてるから井戸ヶ谷には帰れる。2150DX 半分停止です。どうぞ。はい、井戸ヶ谷まで、はい、行けます。井戸ヶ谷駅、直視了解しました。そういうところで了解します。お願いします。了解、井戸ヶ谷停車。井戸ヶ谷停車。まもなく井戸ヶ谷です。井戸ヶ谷の次は愚明地に停まります。現在もこの先イオン感知をしたため、現在も安全確認を行っております。本日この電車井戸ヶ谷駅でしばらく運転を見合わせます。運転再開までしばらくお待ちください。当駅でしばらく停車いたします。現在、愚明寺井戸ヶ谷駅間、イオン感知による安全確認を行っております。このため、当駅でしばらく停車いたします。運転再開までしばらくお待ちください。電車大幅に遅れますことは申し上げます。情報が分かり次第ご案内をいたします。現在この先、井戸ヶ谷愚明寺駅間イオン感知をしたため、現在安全確認を行っております。運転再開までしばらくお待ちください。また運転台に戻りましたら、運転まで連絡お願いします。24番担当してくださいます。2254番の運転手でしょうか。はい、神奈川で突き捨ててください。神奈川で突き捨ていたします。現在、井戸ヶ谷愚明寺駅間でイオンを確認したため安全確認を行っております。運転再開までもう少々お待ちください。
現在も現場の安全確認を行っております。運転再開までもう少々お待ちください。また各社の分に振り替え損を委託しております。お客様に再度ご案内いたします。先ほど井戸ヶ谷組吉駅間イオン感知がしたため、現在安全確認を行っております。まもなく運転再開ができる見込みです。順次運転を再開いたします。ご乗車になりましてお待ちください。もう間もなく運転再開できるとのことです。ご利用のお客様、ご乗車になりましてお待ちください。50X 担当運転手です。どうぞ。はい。井戸ヶ谷組吉駅間25キロ以下で走行し、異常の有無を確認いたします。組吉着いたら、指令再度報告でよろしいでしょうか。どうぞ。組吉駅着きましたら、異常の有無、再度指令。はい、わかりました。報告します。じゃあ、再開します。はい、はい、了解いたしました。
お待たせいたしました。運転を再開いたします。お待たせいたしました。エアポート急行逗子早山行きです。井戸ヶ谷の4時間4感知による4感知しました影響で大幅に遅れて発車いたしました。また次の武名寺駅まで速度として安全確認を行いながら運転をいたします。次は武名寺です。武名寺は次は神岡に停まります。まもなく武名寺です。武名寺の次は神岡に停まります。到着しました。2150NX 担当運転手です。どうぞ。順位点を行いましたが異常はありませんでした。どうぞ。粉砕痕等は見当たらなかったです。通常運転でよろしいでしょうか。はい、はい、通常運転します。
経過評価です。3秒間出ますと、杉田の現在、金沢順化の順に変わります。通過する4号と緊急止めを出ますので、下ご利用ください。この先、マラソン部から開拓の待ち合わせを予定しております。あなたのこの好きな動物ですね。それから、南の方で、南の方で、